6月12日、43年前ですね、宮城県沖地震が発生した日です。で、夕方でしたね、5時過ぎぐらいだったかな。マグニチュードはですね、7.4。で、震度がですね、当時仙台市で、震度5だったんですけど、当時のね、震度って5までしかなかったんですよ。弱とか強度かっていうのがなくてですね、単なる震度5なんですけど、今思うとですね、震度5とかのレベルじゃないですね、あの揺れは。まあ今の基準に照らし合わせたら、多分6ぐらいいってるんじゃないかなと思いますね。5強とかね、それ以上だと思います、あの揺れは。で、宮城県沖地震はですね、死者も18人か、なんかそのぐらいいたんですよね。これ原因がね、ブロック塀がね、倒れて下敷きになって亡くなった方っていうのが結構多かったんですよ。で、ここからですね、そのブロック塀の工事がきちんとしてるのかどうかってね、結構宮城県内は、まあ宮城県内っていうか全国的にね、大丈夫なのっていうのを検査したんですよね。だから当時ね、やっぱりね、鉄筋がね、入ってないとこかなり多かったんですよ。で、鉄筋入ってない状態でブロック塀を施工するとですね、大きな地震の時はそれが倒れてしまうと。で、あれ以来、やっぱりその地震の時ってブロック塀とかね、倒れる事故って結構ありますよね。なので、そこからはですね、まあ最近はだからそういった事故が多いんで、きちんとね、鉄筋は入ってるようになってましたけど、まあそれまではね、そんな震度5とか6とかっていう揺れなんていうのはね、想定してないですから、まあ割とね、そういった手抜き工事っていうのは普通にあったんじゃないかなと思うんですけど。で、あと建物のね、耐震基準も宮城県沖地震をきっかけに、まあ東北地方全体はね、結構厳しくなってると思います。もともとね、東北ね、結構地震多いですからね。当時ね、その時点で十何年しか生きてないわけですから、地震っていうのはね、それまでは震度2とか3とかっていうのが地震であるっていう認識してました。なので、その震度5っていうのはね、ありうるんだっていう認識したのがこの地震だったんですね。それ以来ね、地震かなり恐ろしいもんだなっていうふうにね、認識してます。で、当時ね、まあ部屋に大きなスピーカーですね、なんかタンスの上かなんかにね、部屋狭かったんでね、置いてたんですよ。結構ね、大きなスピーカーだったんですけどね。で、それが落ちてきてですね、まあ夜とかだったら怪我とかでね、済まなかったんじゃないかなぐらいの感じだったので、それからはね、上の方に物を置いたりですね、しなくなりまして、まあ家具の固定とかね、やるようになったのって、まあ阪神大震災とかでからあたりからだいぶ騒がれてますけど、やっぱね、自分としてはね、宮城県沖地震からかなり注意するようにはなりました。当時ね、ちょっと何か物置にいたんですよね、家の中じゃなくてね。うちのまあ兄弟が所有してたオートバイ、400cc のね、結構大きなやつだったんですけど、センタースタンドで自立してたやつが、その地震の揺れによってですね、バターンと倒れたというのをね、目の当たりにしてたんでね、これはね、ほんとね、怖かったですね。で、びっくりして道路に飛び出したら、もうその電柱がね、道路脇に立ってるじゃないですか。それがね、もうかなりこう斜めに揺れてるのを見てね、この世の終わりかと思いましたね。ほんとね、あれは怖かったです。で、当然ながらですね、電気、ガスとか全部止まりまして、1、2週間ぐらいかかったかな。お風呂とかね、東日本大震災の時もそうだったんですけど、まあお風呂とかね、ずっと家のお風呂入れなくて。でもまだ当時ね、20分ぐらい歩いたとこにね、銭湯があったんですよね。なので、そこを2日に1回ぐらい通ってたかな。で、今はね、もう、地方はね、東京は別として、地方って銭湯とか、もう少なくなってますんでね、ほぼほぼないに等しいんでね、こういった地震とかあると非常に大変です。20年ぐらい前にですね、家建てた時にオール電化にしたんですよ。で、勧められたのはね、電気は復旧が、災害あった時に復旧が早いんでね、いいですよって勧められて、確かにね、東日本大震災の時に、電気はね、確かに一番早く復旧しました。で、
なので、お風呂もね、割とうちはすぐ入れたんですけど、ガスはね、結構遅くて、ただ、周りの家見るとですね、電気温水器あるじゃないですか、あれ、アンカーできちんとね、処理しないといけないんですけど、その工事がね、甘かったりすると、倒れるんですよね、細長いですから。で、周り見るとね、だいぶ倒れてましたね。で、結局それ修理するのになかなか修理が来なくてっていう状況で、結局そういったね、施工がきちんとしてないところに関しては、電気の普及は早かったんですけど、その機械自体がね、倒れてしまって使えなかったっていうのを結構ね、周りで見ました。宮城県沖地震はですね、大体37年から40年ぐらい周期で大きいのが来るって言われてたんですね。で、東日本大震災の前なんかも大体そんな話はよく出てたんですけど、まあ、あの地震でですね、まあ、それ含んで、地震がね、来たっていうことで、まあ、東日本大震災の場合はですね、まあ、津波もあってね、もう本当にその地震の恐ろしさっていうのを改めて認識しました。地震に備えてですね、一応準備っていうか備えはしてるんですけど、こういったものをね、スマホとかね、充電するやつは一応ね、買っといたんですよね。で、これラジオとかね、手回しで充電してラジオも使えるし、スマートフォンも充電できるってやつなんですけどね、これも一応ね、用意しておいてます。あとね、準備しておいたのはね、これもね、一応 Amazon でちょっと買って、まだ使ってはいないんですけどね、ソーラーでですね、スマートフォンをですね、充電できるってやつなんですけどね、まあ、これケーブルついてるんで、これで太陽に当ててですね、充電できるんで、こういったものをね、一応念のために準備はしといてます。あと本来ね、食料とかトイレなんかも万が一の時のためにですね、万全にしとけばいいんですけど、なかなかね、そこまでちょっとできてないっていうのが現状ですね。あとね、お風呂の水はね、入ったらね、そのままにしとくんですよ。湯船にね、お湯張った、水張った状態で残しておくと、これ水道止まった時にですね、トイレ結構流せるんですよね。で、あとその入る時、その水使ってこう、なんていうんですか、掃除もね、割とできるんで、節水にもなりますしね、一応ね、そんな準備は、いつもしてます。なので、まあ、いつ来てもいいようにっていうかね、まあ、準備はいろいろしといた方がいいんでしょうけど、あとカセットコンロね、これも必須ですね。カセットコンロとカセットガスと、あれあるだけでですね、だいぶ違いますね。ガス止まってもね、まあ、ちょっとお湯沸かしたりできますし、あと缶詰ですね。まあ、水は、まあ、あった方がいいんでしょうけど、なかなかね、ずっとこう常備しとくのは難しいんで、ペットボトルに入れて、いつも、保管しといたりですね、そういった準備もね、絶対しといた方が、いつ来るか分かんないんでね、やっといた方がいいと思います。